キキョー TV。 タカピーです。チラピーです。キキョー TV です。よろしくお願いします。今日ははい、祝キキョー TV 開局1周年記念、本当にキキョー TV を知ってるのは誰だクイズ対決。去年のね、はい、10月からまあキキョー TV が始まりまして、これ出てるの11月1日なんですけども、約ね、まあ1周年ということで、そうですね。はい。まあいろんな動画撮ってきましたけども、振り返りつつ、はい、今回はですね、はい、クイズ作ってきてもらってるので、おー、はい。試されるわけですね。試される。わかりました。で、どちらが本当に理解してるかっていうことが、ここでもうわかるってことになるので、なるほど。はい。ちょっと YouTuber っぽいクイズ企画も、初めて、はい。やってみようと思います。わかりました。はい。はい、じゃあ読んでいただきましょうか。はい、はい、お願いします。はい、じゃあこちらもね、はい、ホワイトボード出しましょうか。よーし、出しましょう。はい、書いて、はい、答え書いたら裏返すっていうことで。あ、わかりました。 OK、 はい、いいですね。はい、じゃあそれでは早速、はい、第1問、本日、撮影をしている9月26日時点で、ヒョン学の公式 YouTube アカウントでは、何本の動画を公開しているでしょうか。難しければですね、今回は、正解に近い数字の方にポイントを与えることにします。ああ、なるほど。それショートも入れて。ショートも入れてです。それはやばいな。キキョー TV っていう両学校されてる動画、はい、本動画かつショートってことよね。はい、そうですね。もうあのキキョー TV としてでなく、もうこのアカウントして、アカウントとして、はい、何本の動画、あの9年ぐらい前の局長の若かりしいやつも含めて、含めます。はいはいはい。こう向きや、こう向きか。よし、はい、じゃあせーの出しましょうか。はいはい、せーの、ドン。はい、正解はですね、100本。やった。あもう毎日見てますから。そうですね、はい、1ポイント。マジっすか。うん、あのこの間の中島先生のショートの切り抜きで100本目なんですよ。はい、あー、なんか99って見た気がしてたんですけどね。いやー、幸先がいい。意外とむずい。これ1問目でしょ。そう、やばない。楽しいね。次行きましょう。はい、続いて、はい、第2問、広報担当は学科の歌詞に気づくのか、動画で、学科についてはもうすでに完璧になっているかと思います。ほにゃららに続く、歌詞をお答えください。はい、六甲の山裾に咲く、紫の香るハハハハを旗として学ぶ我らの志、ハハハハに入る歌詞は何でしょうか。え、私じゃない。3、2、1。言う。もう3、2、1行こうか、これは。はい、3、2、1。はい、はい、じゃあせーので行きましょうか。せーの、ドン。お、正解は奇境ですね。あ、いや、そりゃそうだ。耐えた、耐えた。いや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 、香る気境旗としてですよね。そうですね。続いて第3問、新薬スポーツ王への道、バドミントン編では、まあ、トラブルが、ありまして、部員同士が、戦ってくれましたね。この時のですね、対戦スコアの、かは、次のうちどれでしょう。優しい。1番、6対11、2番7対11、3番8対11、4番9対11。え、4番まであるの。いやー、どっちかだと思うな。はい、はい、せーの、お、一緒。あ、正解はですね、2番7対1。
いや、だ俺2か3だと思った。でもそれは、ああ本当ですか。最後に、ね、あの最後にあのあれ部長ペアじゃない部員ペアが追い上げるのよ。そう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 、はい、はい、面白いね。面白いですね、うん、僕でもちなみに3か4やと思ったんで、あっちみちアウトでした、ね、はい、続いて第4問、はい、オープンキャンパスに突撃動画では、さまざまな施設をですねお二人に回っていただいたかと思います。キャンパスツアー、植物園、模擬薬局、研究室、これらのうち、訪問した順序が早い順に並び替えをお願いします。あ、なるほど。動画上でってことですよね。そうです。待って、実際に行った順番とちょっとね、編集上ね、そうなんですよ、ごっちゃになるんですよ。いやでもこれかな。さあできました。はいはい、できました。はい、いきます。せーの、はい、私から、薬用植物園、研究室見学、キャンパスツアー、模擬薬局。あー、僕はこの3、4が逆で、薬用植物園、研究室見学、模擬薬局、キャンパスツアーの順番かなと思いました。はい、はい、正解はですね、薬用植物園、研究室見学、うん、模擬薬局、よしキャンパスツアー。よっしゃー、よしよし、めちゃめちゃ嬉しい。これで今じゃあトントン、トントンやね。そうですね、あの2対2で。おい、よし、これは嬉しいな。じゃあ次、第5問目。はい、よくですね、あのキキョウ TV の動画に出てくるだるまがあるんですけども、ここに詰まりましたね、はいはい、今持ってらっしゃいますけど、はい、黒目になっているのは左右どちら。でもこれはそもそもそのあれやね、だるまの使い方を知ってる人は答えられるってことになってくるよね。一般教養問題ではあるってことやね。確かに、やばい。でも書いた人得ですよね。いやー、黒目になってる方が右目か左目かを書けばいい。そうですね、答えられなかったら一般教養がないってことですね。はい。ま、合ってますよね、そもそも。ネットで調べて、あの色入れましたので、ね、なるほど、なるほど、わかりました。はいはい、いきましょう。はい、せーの、左。うわー、 あ、お二人の正解で左左です、ね、左。よーし、いやー、まあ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 、まあ、よし、このだるまはね、ここ置いていただいて、このだるまはあの、一応登録者数500名達成を目標に左目を入れたということに、達成したら右目を塗るっていうことだったので、もう実際塗れるんですけど、はい、まあ、今まで塗ってきてはないっていう。そうですね、またちょっとどっかで塗ろうと思いますけど、はいはい、今日は見といてもらいましょう。はい、だるまちゃん、いやいやいや、ここに、いや、いい感じですね、同じ点数で。よしよしよし、前半これで終わって3対3。はい、3対3。はい、そうか、そうか、3対3か、まあ、後半戦なのでちょっとだけ難易度も、おー、はい、結構難しいですけど、すでに前半で6割だからさ、後半何割。はい、わかりました。6問目ですね。大学院生に聞いてみたボリューム2ではですね、ボディービルダーの伊藤くんにお話を伺いました。さて、ボディービルダーの彼が出場したボディービルの大会名は何でしょう。はいはい、分かった。はい、ヒントあげた方がいいですか。いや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 、これかな。なんか聞きなじみのある言葉はこれしかなかった。はい、行きましょう。せーの、ドン。マッスルゲート。あ、マッスルゲート。おー、正解、マッスルゲートです。おー、よかった。いや、でもこれか、なんかフィジークぐらいしかもう頭に出てこなかった。マッスルゲートね。じゃあここからは先生に関する問題。お、第7問目。はい、
江本教授が出演された動画、情熱人生の動画について、江本先生が幼い頃なりたかった将来の夢は何でしょうか。先生がなりたかったもの、はい、はい、せーの、プロ野球選手、パーマンを使う。それも言ってました。正解はですね、スポーツ選手。あー、ただ、これは野球かサッカーかということだったので、プロ野球選手で正解です。よし、そう、サッカーと悩んだんです。でもパーマン見てこれやん。それもその話もしたけど、なりたい職業ではない。あれ、だからなんか医学ではなく工学に行く可能性もあった。ああいう話をしてました。実際現役の時に行くような工学っていうお話もされてたとか。大体職業ですから。あ、そうか、はい、よし、だから工学博士って書くか悩んだよ。ああ、なるほどね、はいはい。まあ実際はそうやったかもですけど。そうね、その名前は出てないですね。やばいね。どやっていう感じがすごい。もうちゃんと話聞いてる。あ、なるほど、はい、はいはい、続いて第8問、はい、研究のぞき見ボリューム1では、医薬細胞生物学研究室の山田先生にお話しいただきました。山田先生のお話に出てきた、セリバオーレンという植物について、問題です。このセリバオーレンが花を咲かせるのは、何月頃でしょうか。うわ、それはきついな。1、うちの選択肢、3月、早春ですね。2、6月、梅雨の時期。3、8月、夏。9、11月、冬の訪れ前。なんで簡単。もう一回。え、できた。はい。はい、せーの、ドン、1。あのね、動画でね、私聞いたんですよ。冬になったら枯れるんですかって。おー。いつが見頃ですかって聞いたときに、なんか寒い時期だった。なんか意外とこの子は、なんか、冬とかに咲くんですよ、みたいな感じだった。気がする。正解はですね、1の3月。あ、それ間違ってほしかったな。なんでやねん。絵的に。次何、第何問ですか、次は。次が第9問ですね。ほう。今だって同点ですよね。今は5対5同点。あ、そうなんや。ちょっと9問が僕の中で一番難しい。そうなと思ってます。はい。はい、第9問。研究のぞき見ボリューム2ではですね、田中先生にお話をいただきました。警備投与によるドラッグデリバリーシステムについてお話しいただいておりますね。この時ですね、脳細胞外液の循環システムである、グリーンファティックシステムについても、少しお話しされております。さて、グリーンファティックとはですね、ハハハとハハハを合わせてグリーンファティックって言うんですよっておっしゃっていたんですけども、それは何と何でしょう。え、ふふふと、はい、両方ともカタカナですよね。両方ともカタカナです。カタカナっていうか英語なんですよね。まあそうですね。これヒントいきますか。それなんかで調べたことあるんですよ。でも全然覚えてない。ヒントあるんですか。まあ一個、まあ片方だけ言ってもいいですか。あー、どうします。いや、聞こう。これはもう俺、もう、ね、もうグリーンとファティックしか書くんだよ。はい。1個がグリアですね。あ、グリア細胞のね。あ、で、ファティック。ファティック。グリアファティック。これファティックにとらわれると答えられないと思います。なるほど。せーの。ファカルティ。ファカルティってどういう英語だっけ。なんか学問みたいな、学問分野みたいな、そんなにいいんじゃないですか。あ、そうか。テクニック。正解はですね、グリアとリンパを合わせてグリーンファティックでした。というわけでお二人とも不正解ということで。
ちょっと後でまた勉強させていただきます。まあでもこれでイーブンの状態で最終問題に行くわけですね。そうですね、はい、はい、はい、では、最終10問目、はい、大学の周りを散歩してみた。では、岡本駅から大学まで徒歩で時間を計測、していたかと思いますが、何分何秒の時間がかかったか、お答えください。これはですね、はい、何分何秒かかりましたっていうようなことを動画内で言ってませんので、私が着いた時点で動画を止めてます。その時の時間をお答えいただければと。画面の右下に出てますもんね、時間がね、はい、近い方が勝ち。近い方が勝ちです。まあ、本当に細かい部分はもう僕がその止めた時間にしてるんですけど、はい、はい、勝負よね、はい、いきます、はい、せーの、13分52秒。14分56秒、正解はですね、14分49秒です。よっす、6対5でシラピーの勝利です。よっす、ありがとうございます。いやー、なんかこの最後がなんか50に近いなっていう、はい、はい、いやいや素晴らしいですね。いや今日本当にちょっと惜しくも負けましたけども、はい、まあ、いろんな動画をね、はい、撮ってきたなってことを振り返りながら、そうですね、結果的には、6対5、6対5、はい、はい、ぜひ皆さん、本当に去年の、ね、10月から、うん、たくさん動画を、まあ、出させていただいてて、引き続き2周年目もですね、まあ、いろんな動画を出せていけたらと思いますので、はい、この動画をきっかけにですね、いろんな動画に見ていただければと思います。そうですね、はいはい、たくさんいろんなことをご紹介しているので、ね、そうですね、はい、そしてクイズ楽しかったのでそうですね、はい、またご協力をいただきながら、あ、はいはい、クイズ、ま、どっかでね、はいはい、楽しめればと思います。はい、はい、じゃあ今日はご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録してください。お願いします。企業 TV